はい、今日はね、狙い目台ということでお話ししていきたいと思います。今日の、狙い目台は、パチスロじゃなくてパチンコの方ですね。もう皆さんご存知かもしれないんですけども、パチンコ、狙い目台というか、潜伏確変狙いですね。もうご存知かもしれないんですけども、ミリオンアーサーですね。ミリオンアーサー、パチンコでも有名なミリオンゴッドライジングと似てるんですけども、単発号に、潜伏確変している可能性が高いということで、狙い目ということでですね。雑誌によっても違うんですけども、単発後、150ゲーム以内だったらちょっと狙ってみてもいいんじゃないかなということですね。狙い方というか、やめ時は単発後狙って1回当たってまたね、右打ちしてね、単発だった場合はまたちょっと150ゲームまでね、回すとかあるんですけども、連チャンした場合、右打ちで連チャンした場合はもう即やめというか、右打ちして、連サポが50回つくのかな。で、やめて結構です。はい。狙い目台というか、もう皆さんしてると思いますけども、スロットされる方は、スロットして打つ台、スロットのハイエナして、打つ台ないなと思って、ちょろちょろしたらミリオンアーサー覗いてみてはいかがでしょうか。単発後が狙い目です。店によったらね、データ機が見づらい場合はあるんですけども、そこら辺はちょっと、ね、データ機の勉強をしてね、見ていただいたらと思います。はい。すいませんけども、今更なんですけど、ミリオンアーサー狙い目ですね。はい。もう他のね、パチスロ攻略マガジンとかにももう載ってると思うんですけども、狙い目になってますんで。はい。ね。ちょっと旬はね、もう過ぎてるかもしれないんですが、2月3月、ね、稼働が多かったらちょっと拾える店はあると思いますので、よかったら狙ってみてください。